東京水道橋東京ドーム米ソプロレス大戦争シングルマッチ45分の一本勝負はウィリアムスとハシミコフの待ったなし一騎打ちであります。山本さん、はい、何やらですね、このハシミコフがかなり友情をですね、はい、右手にちらつかせながら相手に握手を求めに行きましたが、このスティーブ・ウィリアムスが何を考えているんだという表情を示しましたね。そうですね、断りましたよね。はい、まずですね、ウィリアムス一発今投げましたね、スープレックスで、はい、威圧感というのを与えてるんですね。まずはこの先制攻撃によって相手の出鼻をくじいて、はい、自分の自らの、リズムというかテンポをですね、はい、測ろうという構えなんでしょうか。そうですね。それにしてもこの巨体がスティーブ・ウィリアムス、サルマン・ハシミコフ、よく投げられます、この両雄であります。逆に今度はロシアンスープレックスになっていきました。山本さん、はい、やはりサルマン・ハシミコフ、動きが強いだけに負けず嫌いなだけに投げられれば、しっかりすぐに投げ返していくというね。そうですね、はい、そして今度はスティーブ・ウィリアムス、がフロント取った、フロントスープレックス、ちょっとサイド気味でありましたが、山本さん 80% の投げですか。そうですね、はい、それでもなおかつ強調してるんですね。ウィリアムスはやっぱりね、アマチュアで来るなら来い、プロで来るなら俺の方が上だっていう、そういうのを見せてるわけですね。何やらですね、普通はこうふわっと相手を持ち上げて、はい、後方に投げ捨てれば OK のこのフロントスープレックスという考えがですね、はい、今日のですねこのスティーブ・ウィリアムスに関しては何やらこのマット上に叩きつけるという感じでね。そうですね、はい、今ですからね、ハシミコフが後頭部打ちましたね。ちょっと後頭部させてましたけどね、はい、後頭部投げられて足を取りに行って股をしっかり抱え上げて相手を倒していきますが、さあ行きましょう、早い。さあグラウンドに持っていきました。これでウィリアムス3回投げたでしょ、はい、やっぱりね、そういうね、投げるっていうスープレックスで俺は負けないよっていうのを見せるんですね。なるほど、はい、オクラホマ大学時代はアマラス全米大学選手権に4連覇しましたこのスティーブ・ウィリアムスであります。プロレスをやるために生まれてきた男と言っても過言ではありません。さあ巻き投げに持っていきました。山本さん、はい、これはハシミコフの得意技ですね。そうですね、そして一本足はしっかりがっちりと自分の脇に固めまして、ハーフボストンクラブの体勢に持っていきました。肩逆エビ固めの体勢であります。ベースオフプロレス大戦争シングルマッチ、まさにプライド対決であります。サルマン・ハシミコフとスティーブ・ウィリアムス、45分の一本勝負。放送席、藤井さん、はい、藤井さんどうぞ。今日の東京ドーム、このスーパーファイトを一目見ようと本当にたくさんの方が詰めかけまして、はい、徹夜が40人いたんですよ。そうですか。そしてですね、今入場者数が発表になりましたが、はい、6万3900人。6万3900人、はい、これはですね、はい、日本プロレス史上最高の動員数になりますね。6万3900人、記録をいたしましたね。山本さん、はい、なんと6万4000人近いですね、はい、大観衆が見守っている中で、はい、こういうプロレスができるというレスラーたちは本当に幸せですね。そうですね、ただ逆にですね、はい、私関係者にとって嬉しいですね、大変、これだけですね、プロレスに対して興味を持っていただけるというのはですね、本当に嬉しいです。一つの大きな社会現象として大きなトレンドを作ってほしいわけであります。スーパーファイトイン東京ドーム、6万3900人のお客さんが見守っています。ロシアングリズリーのサルマン・ハシミコフと殺人ドクター人間スクラップ工場スティーブ・ウィリアムス。山本さん、今の状況はどういう状況ですか。要するにですね、体を買い切れなかったんですね、ハシミコフは。ところがね、ウィリアムスがやっぱりね、腕の力が上ですね。127キロでいとも簡単に投げてしまうでしょ。それでハシミコフはね、135キロ、ウィリアムスは135キロあるんですけど、はい、投げ切れませんでしたね。先ほどもリフトアップをですね、するような格好で、かなりこう力技に持っていきましたもんね、スティーブ・ウィリアムスは。ですからウィリアムスの方がね、軽くパーンと持っていくでしょ。そこに約10キロ足らずの差がありますけど、それでも普通だったら投げられるわけですよ。なるほど。そこらとかやっぱりね、そのウィリアムスはね、先ほどからもうどんどんね、そういうスープレックス投げるでしょ。そういうの威圧感与えてるわけですね。そうですか。はい、劣勢に回っているこのサルマン・ハシミコフ、昨年の 4.24 東京ドーム決戦でプロレスデビューを果たしましたソビエトレッドブル軍団の対象格であります。キャタピラの足と岩の上半身を持つロシアングリズリー、アメリカンスタイルには気にも留めない戦いの社会主義を貫いています。山本さん、はい、向こうがアメリカンスタイル、それもストロングスタイルで来るならば、こちらはソビエトの社会主義プロレスを展開してやるぞというふうにですね、はい、何やらセメントのプロレスを展開したいというふうな気持ちいっぱいらしいですね。そうですね、先ほどからウィリアムさんですね、足をバタバタさせてでしょ、スタミナがあるように見せてるわけですね。そこら辺とかやっぱり駆け引きとしたらウィリアムス一枚上ですね。でもですね、このウィリアムスの今パフォーマンスを展開しておりますけれども、
何やらこの顔面があまりにも赤くなってきませんか、ちょっと。そうですかね。まあいつものことといえば、いつものことなんですが、でもなんとなくですね、バックドラップ、強烈後頭部を取っていきます。このスティーブ・ウィリアムスのバックドラップ。山本さん、今足をフックしてですね、ディフェンスを取ったサルマン・ハジミコフだったんですが、スティーブ・ウィリアムスの腕の力で持っていきましたね、強引に。そうですね。さあこれ抱え上げておいて水車落としが怖いぞ。しかしこれはちょっと水車落とし違うか。前に投げてまいりましたサルマン・ハジミコフ。さあバックはトレガッセン、そのまま2人で落っこっていきました。場外乱戦であります。逆水平になっていくサルマン・ハジミコフの胸板、熱い胸板にこれ逆水平がそれほどダメージを与えていないか。パンチ攻撃、ちょうど背中のあたり、そして後頭部に注意だ。強力であります。さあここでサルマン・ハジミコフを逆に今度は水車落としのような格好にしております。このスティーブ・ウィリアムス、鉄柱攻撃、背中の背骨、ほとんどその背骨の一直線をちょうどうまい具合に鉄柱にぶつけていきました。スティーブ・ウィリアムス、このソビエトに異常なほどのライバル心を持つ殺人ドクターであります。今日の手術台はソビエトのために用意されました。メスは研ぎ終えました。そしてハシミコフを八つ咲きにするために今手術台のライトがつけられたところでありましょうか。カウント2で返していきますサルマン・ハシミコフ。放送席辻さん、どうぞ。現在ちょっと守りに入っているハシミコフですけれども、一度は IWGP のヘビーのタイトルも取りましたよね。そして一つの壁に当たったような感じもありましたが、しかし去年の12月31日祖国モスクワで興行が行われました。その時にですね、改めて大観衆モスクワっ子の声援を受けて、俺はスーパースターだ、世界チャンピオンだという、そういうプライドを改めて持ったと、そのように今日語ってましたよ。そうですか。山本さん、思い出せば、昨年の大晦日になりました、12月の31日、モスクワのルージニーキアリーナで、この頂上決戦がですね、ベース対決が行われましてね、そうですね、ハシミコフがですね、しっかりと勝利をもぎ取っていきまして、まさにこの万来の拍手、ソビエトのモスクワっ子はですね、本当に危機として喜んだわけですよね。寒い中で、向こうは慣れていますけどね、よく来てくれましたね。1万2000ですか。ルージニーキアリーナもまさにこぼれんばかりの大改修でありましたが、この東京ドームにスーパーファイトイン東京ドームに訪れたお客さんは6万3900人を数えています。まさに日本プロレス始まって以来の大快挙ということになりますが、初めてはですね、無理に投げようとしますよね。かえって危ないですよ。危ないですね。ウィリアムさんね、後ろに投げようとしますね。後ろに投げました。バックドラップの状況でありましょうか。サイドスープレックスのように投げていきました。スタミナもですね、ウィリアムさんはやっぱり少しありますね。スタミナはやはりウィリアムさん、これブラストボール対スタイルだったが、しかしこれはうまく持った。だったら水車落としか。ベイダーもビガラもこれでホームに去った水車落としをやはりスティーブ・ウィリアムスも受けてしまいました。危ない。ロープに足がかかっています。ちょっと今の画面では見えなかったかもしれませんが、ロープ、左足がサードロープを捉えておりました。サルマン・ハシミコフ、プロレスデビューからわずか3ヶ月で IWGP のチャンピオンを奪取した実力者であります。昨年の 5.25 大阪城ホールでベイダーを破ってのタイトルをつかみました。ロシアン大風雲の目として遠くソビエトまでその快挙はすぐに伝わったとのことであります。英雄伝説はまさにこのサルマン・ハシミコフの勲章となったわけでありますが、さあこのハシミコフを破ればやはりアメリカが強い、アメリカの強さを強調することができるこのスティーブ・ウィリアムス。豪快にボディスラムが金見たいった頂上決戦、アメリカが勝ちました。スティーブ・ウィリアムス。